ファンクです。こないだね、上板橋にあるね、東京ラーメン大判っていうとこへ訪れたのね。ここね、カレーとラーメンのお店、クツクって書いたんだけど、クツクって何？お店の人にね、聞いたらね、クツクって何？って聞いたらね、なんでしょうって聞かれたのよ、逆にね。お店の人がわからないんだ。ワンコわからないよ。クツクって何？それでね、このお店ね、すごく安いのよ。ラーメンね、だいたいワンコインでね、食べれます。セットだとね、さらにお得。でね、なんか面白そうなメニューあるかなって見てたのね。何このカレールーと台無しって。カレーのルーだけなの？台無しはつけ麺の具スープ。もしかしてつけ麺のスープのみ？なほな。まあね、どんな感じなのかね、実際ね、頼んでね。見てみました。ファンクちゃんね、衝撃を持ってやまないんだけども。本当にルーのみだった。おばちゃん、これなんでルーだけなの？って言ったらね、うちね、のんべ多いなね。だからね、お酒飲みながらね、食べるんでもね、量ね、そんな食べれないからね、おつまみ程度にね、こういうの出してるって言ってたのよ。ルーだけでおつまみになる？寂しいじゃん。ねえ。やっぱライス欲しいですよ。でね、実際ね、食べてみたのね。食べすい。すっごく食べすい。今ファンクね、寂しいって言ったんじゃないよ。サービス精神って言ったんだよ。サービス精神。わかりづらい。あ、それでね、次ね、台無しというのをね、頼んでみました。これね、つけ麺のね、スープだけなのよ。何それと思って頼んだのね。で、出てきたのもね、ほんと何これっていう感じだったのよ。ほんとにつけ麺のつゆだけなのよ。で、具とか多めに入れてんですかって聞いたらね、いや、変わんないですよって。じゃあなんかつきたてしてんですかさ。いや、普通にこのままつけ麺のつゆで出してますよって。このつゆまんまじゃない。でね、食べてみたのね。やっぱり、寂しい。寂しい。今はね、サービス精神って言ってないよ。サムシングって言ったんだよ。ジーパンのね、メーカー、サムシング。それでね、やっぱりね、ちょっとね、これだけじゃ嫌じゃん。だからね、大判ラーメンっていうね、ここの店名の名前がついてるね、ラーメンを頼むことにしました。醤油ラーメンということでね、ちょっとね、どんなラーメンが出てくるかね、よくわからなかったんだけど、これなんか表面に浮いてる油の量がもうすごいことになってますよ。これテカテカじゃないですか。見てよ、麺をさ、すくってみてもさ、微動だにしないこの油の層。恐ろしいわこれ。いや、大丈夫？ファンちゃんもさ、しょっぱだからね、もう自分の体が心配になっちゃってんだけど。それじゃあね、どんなラーメンかね、食べてみました。あ、とりあえずね、食べ終わったらね、マッハでね、自販機直行で、ウーチャーをね、購入したいと思います。ウーロン茶ね。それでね、食べてみた感想なんだけどね。すごい。背脂の味しかしないね。いや、ぬるぬるなのよ。ね、パワフルなラーメン好きな人はね、ここのラーメン好きなんじゃないのかな。おじさんだったんだよ、ファンクちゃんはね。ちょっちね、みーちゃんも今すぐ飲みたい。そんな感じかな。背脂のね、周りはね、もうね、昔のね、東京ラーメンとちょっと家系入ってるかな。
ハーフエンドハーフって感じなね、ラーメンでね。でね、こってりしてるんだけども、なんかこってりっていう。このね、ラーメンにはね、あっさりとしたね、ものはね、一切ね、存在しません。強者のね、こってりです、ね。食べてる間中ね、体がカッカッカッ熱くなって、これすごくね、コレステいっぱい取ってるなっていう感じがね、カッカカッカなのよ。だから本当にね、若い子とかね、あとね、働き盛りのね、男性とかはね、こういうのやめてるんじゃないでしょうか。ね、ジローがなんぼのもんじゃいっていうぐらいね、もうコレステ。いや、本当にね、冗談に。ジローなんかうまい。ここのね、オーバーラーメンね、マジにこれしてよ。いやーなんかいいな。久しぶりにねこういう体がカッカカカするラーメン、久しぶり食べたっていうね感じですよ。パンクちゃん、もちろんね食べ終わった後はねもうマッハでねうっちゃです。2本買っちゃった。いやーこれはねえやばいよ。いつもよりもさ、仕事終わった時さ、2駅手前通りで歩いたもん。いや、ほんとガチでね。それだけね、もう体中がね、ファーサーって熱くなるのよ。で、3時間経ってもなんかね、まあ、もう体中がね、メラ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 燃えたようなね、ジロー食べた人わかるじゃん。でもさ、カッカカッカしたあの感じがさ、だいたい30分が1時間で沈静化するでしょ。ここ3時間経ってもまだね、炎上しまくってんのよ。いやもうとてもね、コレステかな。それじゃあね、ファンクちゃんはね、一生懸命ね、働いてね、お金を少しね、貯めようと思います。ね、絶対ね、ヒラリーが勝つと思ってたのよ。好きじゃなかったけどね、ヒラリー。いや、でもさ、大概の人みんなそう思うじゃん。したらさ、まあ、彼女がさ、絶対トランプだって言うのよ。いや、何言ってんのよ。無理だってって。もうキャラ面白いけどさ、って話してたんだけども。じゃあさ、ねえ、牛角とか叙々苑かけないって言うから。いやいや、牛角とか言わずに、じゃあ叙々苑でいいよって言うからさ、先ほどね、ごちそうさまですというメールがね、来ました。いや、怖い。食べ方で勘弁してくれないって言ったら、いや、徐々に言ったらてめえじゃねえかって言われてね。いや、ものすごく食べる彼女でね。ジャスの2倍食うのよ。だからすっげえ怖い。いや、すいません、ボーナスまで待ってもらえないでしょうかって言ったらね。いや、いいよ、ボーナスまではって。いや、もうほんと怖い。じゃあ一生懸命ね、ファクチャ働こうと思います。それじゃあ今日はここまで。じゃあねー。ね、しばらくしたらね、あともう一つね、動画あげますけど。それね、とってもおすすめよ。それとね、ヒラリ、役立たず。いや、ほんとに役立たないんだから。どうしてくれんのよ。ねえ。犬神ケチや。もうね、久しぶりにね、湯島天神のね、菊祭りへね、行ってきましたよ。いや、もうね、犬神ってる。いや、もう、外国人のね、人がね、旅行客なんだけども、このね、菊人形見てね、クレイジーって言ってたもん。それだけね、犬神ってんのよ。もう次回ね、ほんとね、見てちょうだいよ。